皆様、JR ご利用いただきましてありがとうございます。札幌行きの急行浜松です。青森時間通りに発車しております。この列車の車掌は JR 北海道横山長谷川が乗務しております。終着札幌までご案内させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。車掌は3号車と7号車に乗務しております。ご用の際はお気軽にお尋ねください。それではこれから先に止まります駅と定時到着時刻ご案内いたします。次は函館に停まります。次は函館0時44分の到着です。続きましてお茶満点3時7分、東室田4時15分、苫小牧5時1分、南千歳5時24分、千歳5時29分、新札幌5時55分、終着札幌明朝6時7分、終着札幌6時7分の到着です。乗り換え列車につきましてはその都度ご案内してまいります。本日車8台でご利用いただいております。先頭車1号車、後ろ7号車です。なお本日1号車と2号車の間には増欠の21号車ついております。1号車、増欠21号車、2号車の順になっております。寝台車両ご利用のお客様、お手元の寝台券、号車番号、お確かめの上、お間違いないようご利用ください。4号車、5号車、6号車は座席指定の車です。そのうち4号車、カーペット車両としてご利用いただいております。なお本日カーペット車両満席となっております。あらかじめご了承ください。この列車の自由席は3号車と7号車、3号車、7号車が自由席の車です。号車番号札、通路出口上の方についております。お確かめの上ご利用ください。またこの列車には電話の設備ついておりません。車内販売も乗車しておりませんのであらかじめご了承ください。なお3号車と7号車のデッキには13の自動販売機ついております。どうぞご利用ください。携帯電話、車内ではマナーモード設定の上、通話はおやめください。通話の際にはデッキをご利用ください。時折車内でお気づきなどの被害が発生しております。お席を離れる際には非常時、手回しには十分ご注意ください。急行浜松全車両、おトイレで気象も含めまして全車両、禁煙車両としてご利用いただいております。禁煙ご協力お願いいたします。棚の上の荷物はいかがでしょうか。今一度お確かめください。それでは早速ロータリーまでご案内されまして、乗車券、救護券、2点券などを拝見させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。今日は急行浜松ご利用いただきましてありがとうございます。なお、寝台車両ご利用の検査にご案内をいたします。検査終了後、室内と寝台等に切り替えます。多少暗くなりますのでご了承ください。なお、読書とはご利用できます。どうぞご利用ください。寝台等に切り替えますと、1号車、増欠21号車、2号車のお客様、車内放送は入りませんので、あらかじめご連絡ください。今日は急行浜松札幌行きご利用いただきましてありがとうございます。次は函館0時44分の到着です。なお途中、蟹田駅、彦内駅、逸見沢駅で列車待ち合わせのため停車をいたします。あらかじめご案内をしておきます。